2023年5月5日の満月は、バイオレットフレーム一色となりました。バイオレットライトの超高波動が生み出されたのです。電磁場は、ますます高く共鳴し、この満月の間、バイオレットライトが活性化されました。そして、2023年の夏、地球は最初のクォンタムリープ量子的飛躍を起こすでしょう。光と愛の夏。この夏、すべては神聖な愛の光の中に集まり、その波は非常に強力なものとなります。そしてそこには同じような魂が集まってくることでしょう。バイオレットフレームとフォトンライト。非常に高い周波数のフォトンライトが宇宙から地球に送られ、地球のコアクリスタルに到着すると、バイオレットレイが活性化されます。地球の中心では、この満月からのバイオレットライトが共鳴し、このバイオレットの光があなたのハートを癒してくれるでしょう。バイオレットムーンの間は、ピュアな音で音色が更新されますので、2023年5月5日のこの満月の間、あなたの家のクリスタルは一緒に歌ってくれることでしょう。そして、キリスト意識が今、出現し、統合への第一歩が達成されるでしょう。そして、この高い波動は、神聖な愛の力から、あなたのハートを満たしてくれるでしょう。多くの暗い影が、集合意識の中で解消され、再び、クリアな思考を顕在化させることができるようになります。混乱、めまい、ふらつきが起こることがありますが、これは一時的なものです。しかし、この症状があまりに長く続く場合は、専門医を訪ねてください。肉体は、時に変換を適切に処理できず、そして古いパターンにはまり込んでしまうことがあります。ですので、痛みは、この古いつながりから来るものなのです。バリケードを破る。あなたの進む道にバリケードが出現し、成長が阻害されたとき、この目に見えない障害物があなたの進む道を塞いでしまうことがあります。それは、疑いや恐怖でマインドが麻痺しているために、この障害物はもはや知覚することができません。ですから、セントジャーメインのバイオレットライトによって持ち上げられ、その無条件の愛によって小さなクォンタムリークを遂げましょう。このバイオレットライトはあなたを守り、癒し、すべてが再び流れていくようにします。他人の羽を見せないでください。他人の羽毛の後ろに隠れるのはやめて、自分の色を見せてください。ありのままの自分を見せ、エゴのバリケードを突き破りましょう。古い幻想のマトリックスは、終わりを迎えようとしています。これから見えてくる大きな変化に気づいてください。脳内の量子パワーがシャッフルされ、
再び配置替えされるのです。そのため、地平線がずれるように、時に違和感を感じたり、混乱を招くことさえあるでしょう。クリスタルの結晶化した細胞。この高いバイオレットライトの影響により、体内の細胞は再構築され、クリスタルの結晶のような光が細胞の奥深くまで浸透していきます。これにより、DNA が光子の光に再び接続されるのです。特定の変容が起こる。クアンタムパワー。量子的な能力はクリスタルな結晶意識と連動しています。そして紫色の量子光によってクリスタルな結晶細胞は活性化されます。スピリチュアルな存在。この5月の満月のバイオレットの光は前後に強く動き、あなたの中のスピリチュアルな存在を目覚めさせるでしょう。多くの人がなぜこのようなことが起こっているのかを思い出し始めています。自然や地球への配慮が彼らに向かって開かれていくのです。最初のうちはこのことで揺れ動くこともあるでしょうが、やがてすべてが落ち着き、パニックもなくなり、新たな愛に満ちた使命に取って代わられるでしょう。また、あなたの体のシステムの奥深くでも多くの変化が起こっています。たとえすべてを理解できなくても、理解するのは後で、そうすれば、すべてがうまくいくのです。ドリームズ。最高の夢は、変化の波に乗った時に実現しますが、幻想を打ち破るのは、少し非現実的なこともあります。また、視野が広がっているので、奇妙に感じたり、少し違うように感じたりするかもしれません。加速度が地平線上に姿を現すとき、多くの特別な色彩のニュアンスが現れます。ハートに従ってお互いに刺激し合いましょう。そしてブロックを手放してこの変化を楽しんでください。サマーオブラブ。2023年の夏、特別なつながりが生まれ、無条件の愛が人々のハートの中に初めて地球にもたらされます。自然や動物は長い間これを持ち続けてきましたが、今人々は無条件が何を意味するかを体験できるようになったのです。2033年まで無条件の愛の爆発は宇宙から地球に送られるのです。それは神聖な神の愛が新しい地球の基礎を形成することになるからなのです。